ただいまより第7回小野ゆうと展個展の注意点を発表します。はい、アナウンス方式でいきますね。1、入場制限。今回もいっぱい来られるんですね。大行列です。の予定です。の予定です、はいはい。でも大行列になったことが何度もあると。中がパンパンになったら入場制限かけない関係、はい、そうですね。その時はあの誘導のスタッフの指示に従って、はい、並んでください。はい。でも見ながら待ってもらえれば、はい、そうやね、うん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。2、作品について。気になる今回の作品ですね。もう新作だらけやけんね。そうなんです。新作だらけじゃない。新作だらけです。新作だらけです。バラ。おお、版画？版画やね。お、版画か。第4弾の版画です。感謝感謝感謝、うん、この動画めちゃくちゃ良かった。あ、良かったよね。めっちゃいいで、いいと思ったら、うん、買っていただければ。で、47枚限定です。そうですね、47枚っていうのが50枚限定なんやけど、はい、そのうちの3枚を俺らが大切な人にそれぞれプレゼントした件、はい、まあ、それはあのその感謝の動画で見ていただければ。47枚限定で個展の会場とあとはオンラインで販売しております。はい。あとはでっかいやつ、かわいいやつ、一年かけてやっと揃ったやつ、いつもとはちょっと違う雰囲気だけど見どころは、うん、あると思う。確かに全然ね、それぞれ違うけど、うん、ちなみに作品は購入できるんですか。あ、購入できる。おあの赤いシール貼ってあったら購入済みやけん、はい、で値段は作品の下のプレートに書いてあるけど、うん、それ見てもらえればと思います。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、グッズについて。これです。さあ、今回新作が2点。2点。はい。これですね。サインの T シャツ。おお。黒ですか。黒。おお。新しいね。初めての黒じゃない。初黒ですよ、ね。初黒。結構ね、声があったよね。いいよ、黒が欲しいっていう、ね。うん。シンプルに着やすいんじゃないでしょうか。おお。次こちらですよ。こちらです。ダーン。ダーン。これはね、うん、バッグです。バッグです。です。そりゃそうです。俺がそれぞれ全部ステンシルしてシューってスプレーしてちょっとペイントもして言ったらアート作品ですね。まあ ね、 ね、持ち歩けるアート作品。おで、世界に一つオリジナルの同じ柄はない。そ う、 ね、そうですね、うん、同じものありません。これも3500円です。これは安いよ。安いと思う、うん、アート作品やね、原画みたいなもんやから。まあそうよね。そうです、そうです、うん、まあ、前回出した T シャツとかもトレーナーも一応、はい、あ、そうやね、うん、T シャツトレーナーです、はいはい、ぜひ会場とオンラインでお買い求めください。はい、はい、お願いします。お願いします。お願いします。今回のそのグッズや絵のお支払い方法。ほらほら、お支払い方法ね。はい、現金です。わかりやすい。わかりやすいよね。現金オンリー。現金オンリー、うん、会場が前回と同じで、そう、カードが使えないんです。そうそうそう、カードが使えん会場やけん、うん、すみませんが今回は現金オンリーでお願いします。よろしくお願いします。作品の購入に関しては、うん、あ、作品の購入はね、現金持ってくるわけにはいかんけど、怖いですよね。怖いけん、まあ、現金でもいいけど、後日の振り込み選んでいただければと思います。はい、購入希望の場合は現場におるちゃんとしてそうなスタッフさんに声かけてもらえれば。あ、俺のこと絶対違う。そしたら対応させていただくんで。はい、そうですね。ぜひお願いします。お願いします。グッズにサインとかってしてもらえるんですか。うん、それでもグッズを買うやん、はい、で、買った人に俺がこうやって言い切ったらもう誰が誰かわからん、順番もわからんくなるけん、うん、グッズを買ったら、うん、あのサインを書く俺の場所があるんやけど、うん、でそこに並んでくれればサインをするのを取りこぼすことがないというか、そこで絵でも見ながら待っててくれるので必ずサインします。お願いします。お願いします。4、写真について。はい、OK です。はい。会場内の写真、作品の写真、会場内の動画、作品の動画、あと俺らか、うん、俺らも全然 OK、 全然 OK だけど、その会場におる人があんま映らんように撮っていただければ、うん、みんなも撮るやろうけど、多分俺らの方が撮るやろうけど、うん、はい、間違いなくそうやろ、うん、カメラをこうやって回して、うん、俺らも映りたくないって人は極力映さんようにしたいけん、気軽に言っていただければ。はい、そうですね、写真撮って SNS にアップしたみたいな、うん、全然 OK、 はい、むしろ拡散してください。ありがたいです。はい、どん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 していただいて、タグ付けして、はい、載せていただければ、はい、お願いします。5、プレゼントについて。
急に変わったプレゼントね、はい、なんせ誕生日個展やけんね、はい、そうですね。プレゼントね、はい、なんせ誕生日個展やけんね。そうですね。でもプレゼントはいりません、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 いりません。プレゼントはいりません。プレゼントはいりません。プレゼントはいりません。お、プレゼントって高いやん。高い。それならもうこの T シャツ買ってさ、うん、俺らも助かるし、みんなもこれ着てもらえればさ、このバッグも使ってもらえれば、うん、嬉しくない？嬉しい。祝ってもらいたいよりも楽しんでもらいたい、うん、やっぱむずいわこれ伝える。なんて伝えるかな、うん、なんて伝えるかな、うん、まあ、正直、うん、まあまあお金かかっとるよ会場借りてさ、まあそうやね、スタッフも10人以上ってさ、うん、運搬もお金かかるしさ、もう入場無料やけどさ、はい、まあ、やけどグッズ買ってもらった方がいい俺がさ、なんかもらうよりグッズ買ってもらった方が切実な。そうやね、うん、まあ確かにこのド直球が一番いいのかもしれない、うん、そうやろ確かに、うん、あ、わかった。これを買ってもらってさ、それ俺らは会場費とか払えるやん、うん、人件費とか払える、運搬も払える、それがプレゼント。なるほど、うん、じゃあみんなのおかげでオノユート展をすることができたってこと。そう、なるほど、うまくない？うまいかも。おー、俺で行こうあのそれが一番のプレゼント確かにそうですね、うん、プレゼントは禁止です。はい、もう存分に楽しんでください。はい、はい、最後にはい、考え、うん、覚えてますか？覚えますか？全然覚えてます。皆さんに最後お願いをさせてもらってます。え？そうやね。何やったっけ？入場無料にする代わりに。思い出したよ、うん、入場の条件があるってことよね。そうです。はい。それは YouTube のチャンネル登録お願いします。ぜひお願いします。それは切実やん。そうやった。そもそもさ、うん、インスタが多いやん、うん、見てくれとる人、うん、けどさ、YouTube の方が動画投稿しとるやん。それをさ、うん、インスタに載せたらどっちも見れることになるけんさ、本当は載せたいで俺めっちゃ、どっちも。けど YouTube は YouTube で長い尺が横の大きい画面で見れる。そうね、横画面、無理やりインスタに載せてちっちゃく見られ、見るよりは、うん、それはその作品として見てほしいけんさ、うん、けんぜひ見てほしい本当に思い出した、そういえばそうやったね、うん、入場は無料です、はい、ただYouTube のチャンネル登録をお願いします。お願いします。しますくらいですかね、これぐらい。うん、これぐらい、はい。今回の個展の目的というか、まあ、なんで今回の個展をしたか。まあ、去年もやったんやけど、誕生日個展。まあ、楽しんでもらいたいって。ほんとそれだけ。まあ、そうだね。うん、そうですね。1年に1回しかないし、うん、ぜひ皆さんに楽しんでもらいたい。はい、あとはね、日頃応援してくれとる人たちにありがとうと伝える面と向かってね。うん、あと来れん人もおるやん、忙しかったり遠方やったりさ、うん、そういう人たちに感謝が伝えれるように会場の動画をお送りできたらと思います。はい、頑張りましょう。頑張りましょう。頑張りましょう。じゃあ、ぜひ皆様のご来場をお待ちしております。お待ちしております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いいんじゃないですか。うん、はい、はい、オッケー、オッケーです。ちょっと待って、今非常にさ不安になったけどさ、うん、録画ボタン押したっけ。押しましたよ。ああ、じゃあ大丈夫か。びっくりした、怖すぎる大丈夫。びっくりした。ああ、よかった俺押した記憶なかったけどさ怖いね。怖かった。